セイバートロン星を故郷に持つトランスフォーマー。彼らの戦いの舞台は今地球から宇宙へと広がり始めた。宇宙最強の武器スターセイバー、コスモテクター、アストロブラスターを手にしたメガトロンが宇宙征服に乗り出したからである。誓いも新たに故郷の星に向かうサイバトロン。だがそこに待つものは、そしてマイクロンの運命は。戦いはいよいよ激しさを増していく。ファーストコテツの勇気輝け、眩しい光を浴びて、渦巻く銀河の彼方へ旅立てよ、トランスフォーマー。闇に答えを求め、胸を焦がす戦いの日々。運命に進化したく生命体、傷つきさまよい。それでも優しさ探し当てた時、君の中何かが変わり始める。司令官たちは無事脱出できたんだろうか。わかりません。お二人との通信が取れません。戻りますか。あの二人だ。滅多なことはあるまいが。どうする指揮官。以前の俺なら一人でも戻ったところだけどな。ユニクロンを倒した今、少しの休息も必要だ。司令官たちの帰りをセイバートロン星で待つ。みんなよく戦ってくれた。帰還する。了解。フ手に手を取ってセイバートロン星に帰っていくわ。戦うことを定めとして生まれてきたトランスフォーマーが。もはや我々に戦う意味はない。寝とぼけたことを言うな、コンボイ。メガトロンさん、何のために1000万年もの間戦い続けてきた。ユニクロンを目覚めさせるためか。ふざけるな。わしはわしの意志で貴様らと戦ってきたのだ。コンボイ、貴様とて同じであろう。わしがわしであり続けるために戦うのだ。ユニクロンの手の中で踊らされていたわけではない。メガトロン、確かにお前の言う通りかもしれない。コンボイ、何言い出すんだよ。自分であり続けるために戦うなんておかしいよ。せっかく平和になったんじゃないか。どうして今さら戦わなきゃならないの。小僧ども忘れたか。ユニクロンを倒すためにコンボイと手を組んだこと。このガラクタを倒した今、コンボイと手を組んでいる必要がどこにある。そんな、じゃあ何のためにスタースクリームは命を懸けたの。何のために。トランスフォーマーを一つにまとめるためじゃない。デストロンとサイバトロンが一つにまとまることはあった。でもわしとコンボイは終生交わることはない。ユニクロンを倒したことは無意味だと言いたいのか。無意味。戦いにもともと意味などないわ。意味を持たせようとするのなら、勝つ力のあるものが正義。違うか。違う。何。力なき者でも悪を憎む心があれば、その力は強大なものになる。それがこの戦いで導いた答えだ。そうだよ、僕たちだってできたんだ。だよ、俺たちちっちゃくて力ないけど、一緒になってユニク
本当にそう思うのか。ではなぜあの時ダブルフェイスの問いに答えられなかった。憎しみがある限り私を倒すことはできないのだ。実は貴様も憎しみの心に蓋をして戦ってきたのではないのか。その胸のマトリックスがそんなに重りか、コンボイ。答えろ、コンボイ。私はサイバトロン軍総司令官コンボイだ。またそれか。わしはお前の本心が知りたいのだ、トランスフォーマーとしてのな。兄貴、ユニクロのやつ動いてますよ。何？どうする、ホットロット。二人と子供たちはまだユニクロの中が。そのようだな。ホットロッド、全軍に再度攻撃命令を出すか。いや、全軍待機。奴の動きによってどんな弊害が出るともわからない。その時に備えろ。子供たちと司令官たちは俺に任せろ。何、今のユニクロンは無防備だ。俺一人くらいでなんとかなるさ。ここからは副司令の指揮のもと。そいつはどうかな。副司令、何を。お前は司令官二人が選んだ全トランスフォーマーの指揮官だ。これから先必要な男だ。俺が行く。おいしいところを独り占めはねえぜ、ジェットファイヤーよ。勝手にしろ。勝手にするぜ、ラーリホーン。地球の子らよ、ここより去れ。今から先はわしとコンボイの戦い。何、わけわかんないこと言ってんだよ。コンボイが戦うわけないだろ。コンボイはそう思っていないようだぞ。ラッド、アレクサ、カルロス、ビリー、ジム、みんなよく頑張った。君たちがいなければユニクロンをここまで追い詰めることはできなかった。コンボイだが、すまん。サイバトロン総司令官という肩書きを取れば私もただのトランスフォーマーだったようだ。ウィリー、アーシー、バンク、マイクロンたちよ、子供たちを頼む。お前たちならここからの脱出口がわかるだろう。コンボイ、戦うの。ここから先は君たち一人一人の力で進むんだ。さあ行け、子供たちよ、マイクロンと共に。コンボイ、戦うのかい。どうしても。また会えるよね。今までありがとう、コンボイ。礼を言うのは私の方だ、ラッド。君たちがいなければ私もここまで来ることはできなかった。行こう、ラッド、アレクサ、カルロス、ビリー、ジム。行け、その先の未来へ。さらばだ、地球の子らよ。外の仲間が道を示してくれる。メガトロン、お前の言う通りだ。だから今はトランスフォーマーとして戦おう。サイバトロン軍総司令官としてではなく、一人のトランスフォーマーコンボイとして。行くぞ、メガトロン。おお、貴様から先に仕掛けるとは。この動き、ひょっとすると。ああ、この野郎、元に戻ろうとしてるんじゃねえか。今一度眠りについて様子を伺おうってわけか。そうはさせねえ。やめておけ、サンドストーム。俺たち二人の力ではどうにもならない。それもそうだ。それより司令官たちだ。奴の体のどこかに外へとつながるところがあるはずだ。ん、あれはラッドたちだ。なんだって、メガトロンと司令官が決闘。
ああ、それとどうやらユニクロンは元の星の状態に戻ろうとしているようだ。ユニクロンは死んだんじゃないのか。どうする、ホットロッド。死んだと思った野郎がどっこい生きている。この先宇宙に浮かんで俺たちを監視しやがるに違えねえ。どうする、今なら無防備だが。何のために俺たちトランスフォーマーは一つにまとまったんだ。行こうぜホットロッド。ちょっと待て、中にはまだメガトロン様が。コンボ司令官だっています。だがなぜか知らんが、お二人とも決闘の真っ最中だ。子供たちなら心配するな、ビークルモードでも俺は十分に戦える。打ちたくてうずうずするぜ。ユニクロンを完全に破壊するには今を除いて他にないってことか。コンボイ司令官、あなたたちが中にいるのを承知で我々は攻撃を開始します。全トランスフォーマーに次ぐ。今ユニクロンは無防備だ。奴を眠らせるわけにはいかない。徹底的に攻撃し、完膚なきまでに叩き潰す。総攻撃開始。その胸の中の重荷さえなければ、お前の本性はメガトロンと何ら変わるところはない。死なないんだろう。ダブルフェイス、最後ダブルフェイス倒しただけではダメで、なんだよそれ。見て、やったわ、ユニクロの外壁に穴が開いた。よし、行け行け。コンボイは大丈夫なのかな。やつの可動部分を徹底的に攻撃しろ。任せておけ、波状攻撃ついてこい。ものかコンボイ、貴様とわしの1000万年の決着はこんなもので終わるのか。終わる立てコンボイ、終わるものか。それでこそ我が宿敵。コンボイ司令官、メガトロン様。何二人で遊んでるんです。早いとこユニクロンをぶっ潰しましょうよ。
ウェイ。ユニクロンだと？もはやこんなクズ鉄用はない。今わしは猛烈に燃えておるのだ。ホットロッド、メガトロンの言う通りだ。私たちに構うな。今は君が指揮官だ。司令官。ホットロッド、ユニクロンが星に戻るぞ。了解、ユニクロンを攻撃します。私もだ。信じられないがどうしようもない。戦ってみて分かった、貴様とわしは似た者同士、戦いの好きなトランスフォーマーだとな。確かに我らトランスフォーマーは戦うために生まれてきた戦士だが、私は戦いの中にも光を見続けたいのだ。勝ち残るのが正義ではなく、正義が勝つのだ。それもよかろう。だが戦いの中からしかその言葉を導き出すことができなかったこと覚えておけ。今の私に持つ資格はない。ありがとう、ホットロッド、ジェットファイヤー。信頼という言葉を忘れない限り、俺たちは仲間さ。セイバートロン星も地球も関係ないよな。ああ、その通りさ。俺たちはお前たちに教わったんだ。私たちも教わったわ。セイバートロン星、
みんなで一緒に立て直すんだよね。ああ、もちろんだ。デストロンもマイクロンもサイバトロンも関係ない。新しいトランスフォーマーの星としてな。宇宙一平和な星を目指して俺たちも頑張るよ。ラッド、さようなら。そしてありがとう。ウィリー、アーシー、本当にお別れね。ええ、寂しくなんかないぞ。ないぞ。じゃあ泣くなよ。痩せ我慢しちゃって。自分だって泣いてんじゃん。コンボイは心配すんな。マトリックスは持たなくても司令官はあの方しかいない。ああ、俺たちはみんなそう思ってる。そうだよね。そうだ。そして僕たちの冒険はまだ始まったばかりなんだ。たとえ正義の戦いでも、そこから生まれるものは悲しみや憎しみだ。そして憎しみの心を糧として生まれたユニクロンが二度と再び出現しないように、君たちの心に信頼という正義の心を長く持ち続けてくれ。約束しよう。その言葉がある限り、ここでは誰とでも仲間になれるということを。